みなさん、こんばんは。毎日よく登場しております。ショパンのワルツ。聞いてね、すみっこ暮らしにドラえもん、小さなお子様が大好きなアニソンから、どんぐりころころ、どんぶりこ、お池にはまってすってんころりん、大きな栗の木の下で泳げたいやきくん、初見で弾ける、これはとっても大きな強みになります。初見力をつけるためにはドレミの位置をゆっくり覚えることです。どんどんドレミの音名で歌いながら弾く、これで聞く能力も身につきます。まずドレミの位置、平音記号の位置にトン記号の位置、全部で88件ありますが、ゆっくり読めば怖くない。読譜は全然難しいことはないんです。下線の多い曲も臨時記号の多い曲もゆっくり読んで調整を判別する。シャープはトニーホロヘハ、ファドソレラミシの順番にシャープがつきます。フラットはヘロホイニトハ、ヘロホイミとハ、ファとソレラミシの順番にフラットがつきます。平行調に同主調、平行調とは破調調なら異端調、途調調なら補端調、へ調調なら二端調というふうに一つ間を置いて三つ下がった調になります。同主調とは破調調なら破端調、途調調なら途端調、へ調調ならへ端調というふうになります。それではまた、いろんなゲイ、あんなことやってほしいわ、あんな曲弾いてほしいわ、あんな曲弾いてみたい、何でもいいんです。皆さんの声が先生にとってもプラスになります。
あんぱん食パンカレーパンジャムパタチーズダンダンダンルンルンかわいいおむすびマン、それゆけ僕らのあたまそれゆけ僕らのあたまでも何でもお答えできます。それでは本日はこれにて閉店いたします。蛍の光、しましょう。先生も誰かに何かをしてもらうとありがとうと必ず言うようにしております。誰でも何でもしてもらったらありがとう、誰かに何かをしてあげたいなという気持ちも日頃常に持って邁進しております。それではまた。